こんにちは。動画作りをサポートしております。コラボゼガーです。さて、台風10号の雲の動きを iPhone のタイムラプスで撮影しました。ここにサウンドエフェクト、風の音を入れると、そこにまた音楽を入れたりすることで、よりダイナミックに、ドラマチックにすることもできます。雲がよく動いているとき、ぜひタイムラプス撮影してみてください。動画を身近にするチャンネル。